はい、皆さんこんにちは、坂木敦でございます。12月は31日、日が照ってまいりました。11時25分ですね、今ね。いい感じというか、いや、日が照ってる方が私は好きです。夏は嫌ですけど、千代田区7度でございまして、この部屋は15度かな。はい、行きましょう。これは昨日現代ビジネスに出た記事ですね。中国経済の不都合な真実を伝えると取締り対象に、それでも、もう公式統計に基づく報道はやめるべきではないかと。これは浅香豊先生ですね。最近の中国経済に関する報道はネガティブなものが多いと。9月に外資の直接投資が初めてマイナスに転じたのみならず、その金額はマイナス118億ドルと巨額だった。2023年は中国の株式債券市場から海外への資金流出が円換算で12兆円規模となる見通しで、アジアの新興国の中で一人負けの様相を呈していることも報じられた。輸出について見ても、前年同月比で7月の輸出額が 14.5% 減、輸入が 12.4% 減とともに2桁水準で減少するなど、年間を通じて貿易量が落ち込んでいると。ところがこういう状況にあって、経済のプロと思われるところから、中国経済は今なお力強いと語られるという実に不思議な現象も起きている。例えば IMF は11月7日に中国の GDP 成長率予想をコロナ危機後の力強い回復を理由として10月段階で示した 5.0 から 5.4% へと大幅に引き上げた。ありえへんやんと思うんですよ。 IMF ですよ。IMF は2024年の中国経済の見通しについて、従来の 4.2% 成長から 4.6% 成長へと大きく引き上げた。なんやろねと思いますね。こうした報道に出会うと、世間で言われているほど実際の中国経済は悪くないのではないかなどと思ってしまう読者が多いだろうが、実はそのからくりは単純だ。経済のプロたちは、中国政府が発表する公式統計を疑うことを許されていないからだ。公的な統計を重視するのは個人の勝手な思い過ごしの暴走は許さないという点では意味のあることだと私も思う。しかしながら、中国政府のように情報ソースが明らかに信用できない場合は、その捉え方を修正する勇気を持つべきではないのだろうかと。まあ、以下続くんですけども、これ、まあ、今、1ページを読んだんですけども、4ページまであります。貼っときますね、1ページを。いや、僕も金がね、不思議で知らなかったんですよ。まあ、中国政府がね、発表する数字はインチキだと思って間違いないんですけど、特に国家統計局がですね、発表する GDP っていうのはして、なんで?みたいな数字になってるわけですけど、IMF の予想とかがね、それに合わせてるんですよ。で、他のシンクタンクの予想もですね、それに合わせてるんですね。要はですね、中国の国家統計局がどれくらいの嘘をつくかをですね、みんな当てっこしてるっていう感じに見えてしまうんですよ。なんちゅうアホなことやと思うんですけど、中国の数字ってそれしかないわけであってですね、まあそれを信用するしかないんでしょうね。だから世のエコノミストたちはですね、次中国政府はどう発表するやろうなんていうのを予想してるわけです。そんなもんわしでもできるわいみたいなですね、現にやってますけど、実際のところね、22年はゼロコロナやったでしょ。で、今年ゼロコロナやめたでしょ。で、だから回復するというふうに言われていたんですけども、実は回復していない。もう下手したらこれね、22年のゼロコロナ時よりも中国経済って落ち込んでるんちゃうかなと。つまりマイナス成長してるんちゃうかなと思うんですよ。今年の真ん中ぐらいまではね、まあ去年がひどすぎたから、今年は 2% か 3% ぐらい実質成長するんちゃうかなぐらい思っていたんですけども、最近考えを改めました。伝わってくる状況があまりにもひどすぎるんですよ。だから、もしかして23年、今年はですね、去年に比べてマイナスしてるんちゃうかなと。もちろんそんな発表されませんよ。中国の GDP でも1月の中旬には発表されますからね。今年の多分 4.3 とか 4.2 とかって発表されるんでしょうけども、下げマイナス2とか3とかちゃいますかね。
で、中国の GDP のいわゆる人民元の額とかあるでしょ。あれってね、3割増しぐらいやっていう説が有力ですね。そんなん元のね、数字がね、ぐちゃぐちゃやのにですね、成長率が何パーなんて議論してもしゃあないやんっていう気がするんですけどね。だからですね、僕は何を見てるかというと、株価を見てます。香港、ハンセンを見てますね。上海もまあまあ多少はあれですけど、でもやっぱしね、香港でも上海でもね、当局が介入してる感じはするんですよね。だから一生懸命買い支えてるかなと。それでも香港はじわじわと下がってきましたからね、これが中国経済の実態ちゃうんやろうかという気がしてます。で、あとですね、輸出と輸入はですね、相手がいることなんでですね、ごまかしが効かないんですね。で、主に輸入と GDP はですね、こう連動すると言われています。ここで浅香先生ですね、11月やったかな。だから7月か。7月で、輸入が 12.4% 減って2桁も減ってるんですよ。輸入って本当に GDP と連動しますから、もしかしたら中国経済ね、2桁減ってるんかなと。もうそれくらいであってもおかしくはないと思うんですけどね。そこまで悪い状況。日本もです。私が経験した中でですね、ひどいなと思ったのは、リーマンショックのですね、翌年の2009年はなんかひどいなと思いましたね。でもまあ、バブルが終わってね、氷河期とかあったでしょ。00年前後ですね。あれもひどいとは思いましたけど、2009年ほどひどいなと思った時はなかったですね。あれどうなるのかなと思いましたけど、ちょうど民主党政権でもあってですね、民主党政権が誕生したんか、誕生する年、誕生するきっかけになったのかな。さらに暗くなりましたよね。最初のなった、誕生した直後だけ明るくですね、さらに暗くなって、すごい閉塞感がありましたけど、あの時以上の閉塞感というか、こう、暗い未来を予想させるのが今のですね、中国ですね。なんて言いますかね、あの時日本は民主党政権でですね、ぐちゃぐちゃになったんですけど、今の中国は習近平のですね、政権でですね、習近平のごますり部下たちが政権握ってるわけであって、なんかこう、頼りになりそうな人一人もいないんですよね。だからですね、当面これ中国は暗い時代が続くんちゃうかなという気はしますし、でも国家統計局はあくまでもですね、成長、GDP の成長を発表すると思いますけど、いくら発表するのはね、4%、5% はね、ちょっと無理だと思うんですけど、まあ、かろうじて4。正直、長期で割と誠実にやるんやったら 3.9 とかですけどね。まあでも実際は多分ね、マイナスなんですよ。どういう発表するのか、まあ楽しみでありますけどね。あと2、3週間で発表する。あんなでかい国のですね、統計がですね、2週間ぐらいで出てくるんですよ。もうそれだけでも絶対変やと思うんですけどね。日本の GDP はですね、せいぜい2月頃ちゃうかな ?3 月かなぐらいでしょうね。まず、あれが出てくると思いますけどね、四半期、第4四半期のですね、速報値が。で、その後 GDP 全体出てくるんちゃうかなという気がしますけど、その辺よう知りません。はい。まあ、日本はええねん、別に。別に、実感がありますから、僕らのね。ね、実感があるんですけど、中国はですね、まあ、国がどの程度ごまかしてるかというのを予想する数値が GDP ですね。だからもうその IMF とかね、まあ、あと日本のシンクタンクも予想値出すでしょ。世界中のシンクタンク出しますけど、そんな意味ないやんという感じがしますね。要は、中国政府国家統計局がどんだけ嘘つくかっていうのを当てっこしてるだけでしょ。もうちょっとの、まあ、マシな予測をするね、シンクタンクやなり、エコノミストがあっていいと思うんですけどね。ただ、全部当てずっぽうになります。というか、ベースの統計数字はどこにもないからです。だから唯一ですね、輸入ですね。輸入の数値がですね、一番目安かなと、私は思ってますけどね。はい。ということで、この現代ビジネスのですね、
アドレスを貼っておきますんで、私1ページだけ読みましたけど、確認をされたい方は行ってみてください。はい、皆さんどうもありがとうございます。